もも、どのくらいになりそう？え？ちょっとだったらもっと早く連絡しなさいよ。じゃあ駅着いたら連絡するから。じゃあね。どのくらいで着くって？もう着いたって。え？ももちゃんって妹さん？そうそう、夏休みの間うちに泊まることになってさ。あれ？でクリちゃんってももに会ったのって 3,4 歳の頃じゃない？今いくつ？もう中3。中3？早いね。うん、じゃあちょっと迎えに行かなきゃなんで、また連絡して。あ、分かった。じゃあ彼氏さんもまた。あ、はい、どうも。あ、大丈夫大丈夫。これ持って帰って。あ、分かった。はい、じゃあね。また連絡するね。バイバイ。バイバイ。お前バカじゃねえの？マルチやってるやつみんなそういうに決まってんじゃん。だってクリちゃん人を騙してる知るような子じゃないよ。それ私とクリちゃん小学校からの親友なんだよ。親友だってね、金が絡めばなんだよ。お前ってほんとバカだな。は？何がバカなの？クリちゃんのこと何も知らないくせに。だいたいさ、ももちゃんクリちゃんの何知ってるっていうの？クリちゃんは、ね、あ、うるせえな。クリちゃんクリちゃん、あんま言うなよ。クリちゃんってなんか卑猥だぞ。バカじゃないの？クリタだから普通クリちゃんでしょ。クリちゃんは普通じゃねえよ。バカ。どこにいんの？え？南口じゃないの？じゃあ近くに何がある？チリンチリンしてる人が横にいる？何よチリンチリンしてる人って。なあ、あれ違うの？あ、いた。ちょっと手間かかるんだから。彼が百瀬さん。あ、どうも。どうも。あ、同じ桃なんですね。ああ、これ。あ、ありがとう。あ、これそこの工事コーナーで買ったでしょ。え、うん、お世話になるなら何か買って渡せってお父さんに1万円もらった。そういうこと言わなくていいの。ていうかこれ1万円もしないでしょ。あ、お腹すいたでしょ。何食べたい？食べたいもの、焼肉とか。あ、ね、もも叙々苑ってとこ行ってみたい。叙々苑って、ちょっと少しは遠慮しなさいよ。いや別に遠慮しなくていいからね。ほらほらじゃなくて。あんた牛角であんな食べてたのにまだ食べんの？豚になるよ。あと下着ぐらいつけなさいよ。一応男の人いるんだし。お、これちょっとカビ癖かな。大丈夫だよ、あの子カビでも飲みでも。で、で、朝シフト？
随分眠そうね。ああいや今ね彼女の妹がうち泊まり来てるんですけど、そいつが夜中までうるさくて昨日全然寝れなかったんですよね。へえ。妹さんいくつだ。15。あんま変なことやって捕まんないようにね。なんすかそれ。ちょっと勘弁してくださいよ。橋本。はい。おっ、場所すぐ分かった。あ、はい。いや、チームイクリです。そう。久々だね。あ、久々です。あの、先輩、髪伸びましたね。それに、髪染めたんです。うん。いや、似合ってますよ。あ、かっこいいです。あの、韓国のスターみたいで。え？それ褒めてる。もちろん。あの、ちなみに私、橋本じゃなくて、江戸本です。あの、先輩、明日とかって何してます？私、せっかく東京来たからディズニーランドとか行きたいなって。もし暇だったら一緒に。あー、明日もバイト。あ、そうなんですか。あ、でも私、夏休み終わるまでこっちにいるんですけど、先輩休みってないんですか？いや、まあ、なくはないんだけど。いや、俺さ、彼女いるから榎本と二人でディズニーランド行くのって微妙な感じなんだよ。あ、そうですか。先輩、彼女できたんですか？ああ。え、一緒の高校の人ですか？いや、バイト先の子だけど。そうですか。段取り行きます。はい。ちょっと向こうに歩いてみて。はい、のりこ役をやらせていただきました押島ゆ子です。のりこはももちゃんの好きな先輩の彼女というわけで、今日はいや、ワンシーンだけ出させていただいたんですけれども、撮影は一瞬だけだったので、まあ、現場の雰囲気とかはこうつかみそうでつかめないぐらいの時間でしたね。早朝6時半ぐらいに集合だったんですけれど、朝からよう喋るなと思いまして、なんかテンション高いなエレクロンと思いましたね。そこはいつもと雰囲気は違いますけれども、なんかこう、まあ、彼女なりに
自分で心意気をこう感じながら現場で頑張るぞという気持ちでテンションが高いかなのかなと思いましたけれども、ありがとうございますよ。はい、もうちょっと、はい、はいはいはい、ありがとう。で、以上でしょうかね。じゃあ以上をもちまして、のりこ役、大島優子さん、オールアップになります。